持ち主と言わざるを得ないな。これがファーストラウンド、両者何を思うか。よろしく頼む、期待しているぞ。対空意識は万全か。いいよいいよ。この投げは受ける。技を振れば当たる距離、危険な間合いに入っていく。一進一退の体力状況、相手の力量が見えてきたか。ジャンプ攻撃は警戒していた。ここで決める、その弾力あっぱれ。さあここだ。プレイヤー1、画面端のいい状況を作った。さあもっとやり合うのだ。次はどう出る。プレイヤー1、画面端を維持することで KO。 いいね、とどめまでしっかり。さあ今のラウンドを振り返ってみていかがでしょうか。鬼気迫るその戦いぶり、見事だ。さあ次のラウンドも見ていきましょう。ラウンドとともに思考は積み重なる。次はどうする。駆け引きが分かってきたところかな。両者何を狙ってどう動くか。頑張っていってもらいたいよね。画面とは裏腹に両者の思考はフル回転している。ここは攻めたいところ、だがしかしこれは相手も同じか。いやすんごいな、下から打ち抜く。ここで SA 発動しているが、おっと、もっと我が輩を楽しませるのだ。さあここからうまく投げが通った。見事だ、投げが決まった。素晴らしい投げだ。先に触れれば勝機はある。もう決まってしまうぞ。これはもう対応が対策に昇華している。よく